初めての体験でしたね。金敵を手で自身の目的としてはその競技じゃなくて、やっぱりその自分の身と自分の大切な人の身を守るためのもうなんですかね、優れチャオ、フルイマンです。今日はジーク運動の東郷先生に来ていただきました。ありがとうございます。よろしくお願いします。今日はいつもながらに前回は彦野さんと、スパーリングをさせていただいたんですが、今日はジーク運動の東郷先生と一緒に今日はスパーリングを2ラウンドしたいと思います。で1ラウンド目は、お約束のボクシング、僕のルールで行って2ラウンド目は、ジーク運動のルールで行いたいと思います。ジーク運動のルールは全く僕は知らないんですけど、金敵があって実際に金敵を受けるということなので楽しみにしてます。よろしくお願いします。さあ、いきなりそしたら2分シャドウやって、はい、そうですね、つけてシャドウをやってつけておー、いいですね。いやー、早いですね。素晴らしい声、さすがです。よし。じゃあ、一言もいいじゃん。強い。硬いっす。硬い。そう。30でも全然いくかもしれないですね。硬かったです。これでもそのジーク運動の練習スパーリングやって
みんな怪我するとしたらどの辺ですか？まあ、あえて言うなら膝ですかね。膝をもうちょっと関節切りする。まあ、そう関節切りでこうやっぱねダメージがそうしちゃったり。今これつけて大丈夫ですよね。大丈夫です。大丈夫です。何されるかなんかちょっと想像つかなくてね。喉ってのもあるんですかね。はい。喉はこれですか。だったりいろいろこういうこう打ったりあとこれで。あとこれで。これで。はい。喉も結構効くんですか。効きますよ。ちなみに喉ガツンって本気でこう来られたらどんな感じになります？僕は。いやもう本当呼吸できなくなるし、特に喉仏とか当たっちゃうともうやばいですね。もう咳込んだりとか。いやもうはい。そんなレベルじゃない。そんなレベルじゃないけど。喉はないな。あと首とかもあるからこう殴ったり、叩いたりされるともうはい。首がなかったな。グローブつけるとね、首そんな来ないもんね。あ、そうですね。首か。この間菊野さんに目つぶしか金的か首って言われて、首聞いたことないと思ったんですけど、木村先生からそうやって伝えられたんです。実践になるとね、メーカー金的首だよね。首やっぱ首そうなんだ。どうぞ。行きましょうか。これちなみに始めるときは拳上げて合わせたり何もしないですよね。しないです。しないですよね。お願いします。よし。じゃあいきます。お願いします。お願いします。すごい。これはあまり小さい時は関係ないですね。ですね。それがまあ武術のいいところ。すごい。まさかの。これはちょっと皆さんやってみる。いや初めての体験でしたね。金敵を手で叩かれたのも初めてですけど、もうスピードもあって目つきもきて金敵の蹴りもきて技が豊富にある感じがよく漫画でこうバーってこう打ってるようなそんな感じのもう最後壁に押し込まれました。ありがとうございました。うわこれは面白いな。どうでしたか？はい、恐縮です。いい体験ができました、本当に。はい。これすごいな。これすごいな。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ジークンドーを今日は初めて経験したんですけども、素晴らしかったです。瞬殺されるなっていう実感を久々に感じました。手が無数にあって蹴りが無数にあった感じがしましたね。いい体験でした。ということで今日はありがとうございます。
ちょっとどんな方かをちょっと説明してほしいんですけど、今は指導者を。そうですね、はい、指導してます。ジークンドーの、はい、指導者として。どこでしてるんですか？池袋と北千住、それからあと埼玉の大宮と、あと群馬の方でも教えてます。結構教えてますね。あとあれですよね、総合の八千くんのとこでも。そうですね、はい。クレジビーで。はい。すごいですね。総合にやっぱ使えるんですね、ジークンドーは。自分からは何とも言えないんですけど、そう、自分が教えられるというか、伝えられることは、本当にジーク運動の技術だけなので、それをどう使っていくかっていうのは、それぞれの選手の方が落とし込んでいただくっていう感じですかね。なるほど。ちなみにジーク運動はどういうきっかけでどこからどうこう入ってったんですか？そう、もともと父親がブルース・リーの映画を見ていてですね、その時にそのブルース・リーの動きとか彼を見て、映画で初めて見て、なんかこうかっこいいなと思って、そこからお父さんが見てて楽しいなと思っているのを子供ながら見てて、かっこいいなと思ったわけですよ。小山さん、ブルース・リーご存知ですよ？もちろんです、もちろんです。僕の先輩が前田健作さんって言ってもブルース・リーが大好きで、いつもブルース・リーの体してたんですよね。チームドラゴン。チームドラゴンで。何でしたっけ？ジーク運動をやって、父親の姿の影響で、そこから興味を持つようになって、で、高校生の時になんかすごいそのブルース・リーの本をこう読み漁ったんですよ。その中で彼の生き方とか、そのジーク運動が持ってるその哲学的な部分、哲学ですよね。なんかすごい惹かれて、で、もう興味を持って、そこから道場に入門した。その道場って近くにあったんですか？いえ、都内にあって、都内まで行って、自分東京に住んでなかったので、東京に住んで学びましたね。それが何歳の時？それ18ですね。高校生卒業して？卒業して。じゃあそこからジークに入って、もうそうですね、そこからもう本当修行の稽古の日々で、でも先生にプライベートでも教わって、道場以外にそうプライベートでも教えてなるほど。でジークンド行ってプライベートでも教わるぐらいもうハマり込んで、そうですね、のめり込みましたね。なんで、で今はもう指導者になったらどういうタイミングで？指導者になったのは、インストラクターの最初スタート入って、資格を取ってですね、そこから。で、その間にその2003年の時に初めて師匠に先生について、先生の先生のアメリカに住んでたんですけど、その方がブルース・リーの直弟子だったんですね。有名な方ですか？テッド・オン先生っていう方なんですけど、その先生のところに僕の師匠の広渡辺先生と一緒にアメリカに行って、直接指導を受けたいっていう貴重な経験をさせていただいて、っていうグランドマスターからちゃんと直接学んだっていう経緯があります。でも素人的に考えてブルース・リーは何歳まで生きたんでしたっけ？32歳。32ですよね。32までこれだけ作ったってすごいですよね。そうなんです。哲学も含めてね。映画もだってあれですよね。そんなにあれですよね。そんな何本もですよね。すごいね。これ何なんですかね。哲学がやっぱりしっかりしてる。いや、ブルース・リーがもともと中国武術を学んでたんですけど、そこでクラシカルな戦い方に彼自身が彼自身の経験からすごい疑問を抱くようになって、そこからなんていうんですかね、もっと自分に合ったスタイルというか、そういうのを模索していって、そのジークンドを創始するっていうことになったんですけど、でそのジークンドを作っていく中で、そのブルース・リーは人間の2本の足、2本の手を最大限に有効活用するにはどうすればよいのかということをテーマにいろんな流派を格闘技研究していったんですね。その中で最も影響を受けたのがボクシングとフェンシングだったんですよ。ボクシングとフェンシングと。そうなんですよ。なるほどなるほど。なんか中国武術的な要素がジークンドで強いって思われがちなんですけど、実はそうじゃなくて、西洋の
部分がすごく大きいんですね、影響が。でそのボクシングとフェンシングからすごいインスピレーションを受けて、それからジークンドーっていう武術を作り上げるに至ったんですけど、そう哲学ですよね。そうですね、そのフェンシングからはフットワーク、機動力だったり、戦術だったり、なるほど。でボクシングからはその連鎖運動のこの力学だったり、自分の自重をどう生かしたり、パンチにどう生かすかっていうところを研究されて、そういったところのインスピレーションを受けて、そのジークンドーっていうものが作り上げられるんですね。あれ、ちなみにこうワンインチパンチ、あれってのはどういうあれなんですか、原理なんですか？あれは、ブルース・リー自身はあれを構造でこう形でこう打ってるんですけど、まあその短い場合から自分の身体をこう使って、地面からの強力を利用して、拳のエネルギーを伝えるんですね。こうした相手に。そう。ここじゃできない。道場でやればよかった。そうなんですよ。なるほど。はい。だからそう、ブルース・リーが作った武術っていうのはしっかりとした原理原則と、そのフォームっていうのがちゃんと確立されていて、そういった科学的にすごい合理的な技術になっています。技術体系になっています。はい。非常になんか頭のいい人ですよね。そうですね。クレバーですね。クレバーですよね。はい。ちなみに今ライジンの解説をこの間やり始めたんですけど、総合も見て、キックも見てるんですけど、ジークンドーの人がこうキックに入ったり総合に入ったりしたら、どうですかっていうか、どうでしょう。なんかジークンドー的にはこういう技が使えるんじゃないかとか、なんかあります？それこそ八千君に教えてて、どういうふうなのを教えてるとか。いや、僕はもう本当選手じゃないので、そういうなんていうんですかね、軽はずみな発言はできないと思ってるんですけど、そうですね。あくまでも自分の考えはその難しいな。僕自身の目的としては、その競技じゃなくて、やっぱりその自分の身と、自分の大切な人のこの身を守るための、もうなんていうんですかね、術であるので、そうですね。なるほど。倒すというよりはもう自分の身を守るためのものだと。だから勝つための技術の追求じゃなくて、負けないための技術の探求っていうふうに捉えています。武術ですね、もうね。そうです、そうです。もう武道家ですね。八千君にちなみにどういうふうなの、どういうことをしてるんですか？殺人技は。自分を守るために。いや、僕が教えられること、伝えられることは本当にジークンドーの純粋なジークンドーの技術だけですので、だから総合にどう使うとかっていうことは自分から。じゃあ真ん中をこうずらすとか、ステップワークをこう使うとか、そういうことですね。菊野さんとの出会いですか？菊野さんとの出会いがちょっと気になってたんですよ。どういうつながりなのか。なかなかないですね。その菊野さんが前ジムで総合の現役の時に出稽古しに行ったんですよ。総合したくて。で出稽古行った時に菊野さんと言ったら三日月蹴りだなと。で三日月蹴りがありながらの総合の練習をしようと思ってスパーしたんですね。でその時に三日月を数発もらって、軽くやってもらったんで、なるほどなっていうことで、菊野さんに勉強させていただいて、で菊野さんと友達になったっていう。でそっから菊野さんがノックアウトに出ると、その時に一回スパーリングをしたいですっていう話で、ちょっとそういう練習しましょうっていう、ノックアウトに出る前にスパーリングをしたんですね。でその流れです。そうですね。そこからですね。そうなんですよ。でも僕としてはその菊野さんが総合で試合してる映像は見たことがあるんで、そうそう、一回トレーニングしたいなとずっと思ってて。そう。三日月蹴りじゃ注目されてます。そうですよ。今じゃもう菊野さんを超えるんじゃないか。だけど余計なこと言っちゃうから。目つきと喉つきとノールールだったら相当強いだろうね。相当強いね。キックボクサーとか多分悩むと思う。迷うと思う。
あのスタイルだと。土日飛行機で行って実際びっくりしたね。ちなみにじゃあこれからジークンドーはこれからどんな形でどういうふうなジークンドーを広めたりとかしていくんですか、今後は。はい、やっぱ自分が学んだそのジークンドーっていうものの魅力はやっぱ自分の、長年やってきて、すごくその魅力があるっていうことを強く感じているので、その技術だったり、その哲学的な部分だったり、そのジークンドーを通してなんかより良い生き方ができるような手助けができるような指導をしていきたいなっていうふうに思ってますね。そうでいろんな方に少しでもジークンドーの魅力を伝えられればいいのかなっていうふうに、思ってます。僕もなんか先ほどスパーリングして僕の今教えてる弟子もいるんですけど、キックボクサーにもこのジークンドー取り入れてほしいなって思いましたね。中心をずらしていくとかフェイントかけていくとか、相手が中心をつけてきたらそれをずらしていくとか、あれは本当新しいですね。キックボクサーに本当に大事なことだと思います。今日は素晴らしい体験ありがとうございました。ありがとうございました。素晴らしかったです。元上司だけど、お前今どうしてる？練習最後までご視聴いただきありがとうございます。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。